ひまそらし、維新議員に激おこ、勉強せ。こんばんるくるく、ひまそらあかねさん vs 二藤ゆめのさんのコラボ問題で、日本維新の会衆議院議員足立議員のツイートをめぐり、急遽ツイッターのスペースで二人のバトルが勃発しました。発端となった足立議員のツイートがこちら。コラボ問題ってもう終わったのかな。今夜の魚屋のおっチャンネルで触れたいことあるんですが、タイミング悪いかな。自民都議の YouTube とか津田慎一郎さんの YouTube とか見たけど論点が違うと思うのよね。とにかくね、自民都議がおっしゃってた4600万円増額問題は厚労省が決めたことで、コラボの責任でもなければ東京都の責任でもない。有識者会議に二藤氏は個人として参加しているので、これ以上切り込めない。須田さんが取り上げてられた厚労省の通知も補助金の対象が被らないようにするための規定以上のような雑音は議論の焦点から除外して、その上で本件に大騒ぎする価値のある本質的な論点があるかどうか、私はあると思いますが、ネット上で騒がれている諸論点はいずれも本質的とは思えないので、もう終わりましたかと揶揄しました。残る本質的な論点は NPO 法人の政治性です。要約すると、お前らいろいろと YouTube とかでコラボ問題やってるけど本質分かってなくて意味ねえよと言ったもの。ここから足立議員のスペースが始まり、ひまそらしを交えての論戦バトルに発展するのですが、2時間以上も聞いてられねえよという人に向けたざっくり動画になります。かなりはしょりますが、簡潔に伝えていきます。このツイートは川松議員のことを指して言ってるんですよね。そうですね、本質的なことを捉えてないと感じてツイートしました。その本質とは何ですか？ NPO 法人の政治的な関与です。私の動画や他の情報は見てますか？見ていません。デイリー新潮の記事を斜め読みはしました。全く私のことも分かってないじゃないですか。政治家は限られた時間、限られた情報で発信していくのが仕事ですから。しかも議員700人はこの問題に興味ありませんよ。なんでわかるんですか？数人と会話したからですよ。まあ7月にわかりますよ。国会議員で本件で前に出てくる人はいないですよ。国政が絡んでる事業はずさん。これだけではない。この件と関係ないですよね。いや、他も同じなので会計をつついても全部が全部そうなので意味がない。赤い羽募金についてはあまりつつくな。助けられてる団体もいる。AV 新法については対処していく。なんで修正するような AV 新法なんか作ったんですかね。これは失敗です。業界に謝罪しています。連携して修正していきます。ひまそらさんもちゃんと AV 新法について勉強してくださいよ。コラボの件勉強しろと言うなら、 AV 新法を作ったのあなたですよね。国民の一人として政治家に責任持ってくださいと言ってるだけで、政治家が国民に対して要求するんですか？おっしゃる通りですね。川松都議の行動を批判する意味がわからない。一般社団法人と NPO を監督する省庁がないのが問題と思う。それが何が問題なの？なくていいじゃん。公金が流れてるからじゃないですか？私が知らない情報を提示するのはフェアじゃないと思います。いや、確認したという情報をどれだけ把握してるか確認しただけですけど。意見を発信していくスタイルは評価してくれ。僕の動画を一つも見てない、興味なのに、それで全てわかってるように言われるのはカチンとくる。現在まだその本質すらも話をしていてわからない。今みんなが騒いでいることは非生産的だと言いたい。今取り組んでいることは日本が良くなる出口とは違い小さなこと。赤い羽募金も悪い団体が排除された方が良い団体も助かるんじゃないですか？それもずさんなだけ。本質という政治活動を辺野古やデモに対して都庁に確認したが問題ないと取り上げてもらえなかった。二藤ゆめのさんの選挙法違反についても警察に確認したが、 Twitter のフォロワーが7万人と少ないため動かなかった。そこについて足立さんに動いてもらいたい。動けると思うよ。ひまそらさんとの会話で突破口が見えた。快感を課した議員も調べてほしい。いや、彼は絶対に言わないですよ。俺は絶対に開示されない。川松さんを雑音と言ったことを謝ってほしい。謝ってもいいんだけど。情報は提供するので
そちらはそちらで動いてくださいよ。わかりました。内容を切り抜くとこんな感じですね。全体の雰囲気などもあると思うので、気になる方は暇そらしの YouTube か、足立議員の Twitter で確認してください。全体の感想としましては、足立議員の言わんとしてることもわかるが、今、疑惑に上がっていることを見逃して、良いわけではない、盛りかけを例にして挙げられていましたが、失敗は大きく話が派生してしまったことではなく、追及する側に国民からの信頼感や支持がなかったことかと感じています。それにしても足立議員の話がくどくてなかなか本質にいかねえじゃねえか。議員会館の情報開示しない彼という存在が気になりましたね。組織ではなく彼という表現をしました。その選択を持てる人物に非常に興味が湧きました。スペースのその後のツイートで暇そらしも今後に期待していると思われるツイートを足立議員に送っていました。政治的な側面で追及してもらいたいものです。辺野古やデモが定款に書いてないなら、何やってもいいということになってしまえば、どんな団体の隠れ蓑になっているのか、という問題も浮上してきましたね。実態は海外の日本を貶める団体や、スパイ活動する団体に税金が投入されている可能性も、AV 新法について謝罪したと明言していたが、探っても出てきませんね。まあいいか、ご意見、ご感想。ここを意見の隠れ蓑にしたい方は、コメント欄にひっそりと書き込み、お願いします。チャンネル登録、高評価もよろしくお願いします。次の動画で。